さくらさゆり、有島武郎作、一房のぶどう。君はジムの絵の具を持っているだろう。ここに出したまえ。そう言ってその生徒は僕の前に大きく広げた手を突き出しました。そう言われると僕はかえって心が落ち着いて、そんなもの僕持ってやしない、とついでたらめを言ってしまいました。そうすると、三、四人の友達と一緒に僕のそばに来ていたジムが、僕は昼休みの前にちゃんと絵の具箱を調べておいたんだよ。一つもなくなってはいなかったんだよ。そして昼休みが済んだら二つなくなっていたんだよ。そして休みの時間に教場にいたのは君だけじゃないか。と少し言葉を震わしながら言い返しました。僕はもうダメだと思うと、急に頭の中に血が流れ込んできて、顔が真っ赤になったようでした。すると、誰だったかそこに立っていた一人が、いきなり僕のポケットに手を差し込もうとしました。僕は一生懸命にそうはさせまいとしましたけれども、多勢に無勢で、とてもかないません。僕のポケットの中からは、みるみる、マーブル玉、今のビー玉のことですや、鉛の綿子などと一緒に、二つの絵の具の塊がつかみ出されてしまいました。それ見ろと言わんばかりの顔をして、子供たちは憎らしそうに僕の顔をにらみつけました。僕の体は一人でにブルブル震えて、目の前が真っ暗になるようでした。いいお天気なのに、みんな休み時間を面白そうに遊び回っているのに、僕だけは本当に心からしおれてしまいました。あんなことをなぜしてしまったんだろう。取り返しのつかないことになってしまった。もう僕はダメだ。そんなに思うと、弱虫だった僕は寂しく悲しくなってきて、しくしくと泣き出してしまいました。